さあでは再開していきましょう。ついにいきますよ。機械を壊そう。もう どうやればいいのかわからないんですけど、壊そう。機械を壊すためにハンマーを見つけよう。ほう、そのために必要やったのか。ありましたね、ハンマー。オッケーオッケー、取りに行こうぜ。なる、なんか変なスペースやなと思ってましたけど、そういうことやったんやね。ここでしたっけ、の一番奥でしたよね。なんや、言うといてくれよ。言うといてくれたら持ってきたのにね。こっちやったっけ。しゃがんで入るとこじゃなかったっけ。ここあれ違うな。ここや。ハンマーでガッチガチに壊すってことね。多分ここやと思います。やったと思うけど。ずっとだからこれ刑務所の下なんやと思うんすけど、こんだけガコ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 音してたら、ちょっと刑務所にも音聞こえてたりせえへんのかな。そんなことはないんやろか。ハンマーと一応道具を持っていきましょうか。何使うかわからんしね。一応持ってって、よし。実際に道具、青の道具と赤の道具ありますけど、あれは例えばこのランタンとか直すときに使ったりするんですけど、修理するときとかに。まああんまり使わないんですよね。その超絶長生きをするとかなら別なんですけど、まあ、エピソードで区切られてるような、特にこのシナリオとかの場合だと、まあ、正直その壊れるまでにクリアしちゃうので、で次行っちゃいますから。でしかもまあアイテムがめちゃくちゃ落ちてるから、正直そのなんていうかな、代用品めっちゃあるしっていうのもありますね。よし、これで行くのか。おお、おい大丈夫か。プッシューならへん、これ怖いわ。俺納得やん、プッシュー。俺うわ大丈夫かこれ。おお、挟まった、挟まった、壊れた。ブラックロックに戻ろう。シーン、シーンやで、これ。で、今開けられるようになってた。これでもうスッと戻れるんでしょうかね。近道なんでしょうか。うわ、上では変化起こってんのかな。どうなんすかね。自分で動かしといて自分で壊してなんや、よう分からんけどな。ん、来た。 Hope nobody needs this anymore。ロッカーの鍵8、これでとりあえず全部ロッカーを開けれる。よし、こういう壁付きのランタンって昔からあったんやろか。ほんまにあるもんなんでしょうか。なんか結構火とか危なそうな気もするけど、当たり前にあるもんなんでしょうかね。おっと、これは、あ、できれば夜終わってからにしようか。寝袋あるんでちょっと寝ての方がいいっすね。うん、時間的にもちょうどいいので、ちょっと完全に寝てからゆっくり見ればいいかなと思うので、昼ぐらいまで寝て、
まあ、またどうせ長い移動が待ってると思いますし、オッケーオッケー、完全回復。ちょっと荷物が重いな。置いていきたいな。もう、まあ、もうちょっと置きやすい場所あったらもう全部わーっと置いてって感じかな。あららら、あ、そういうこと、つながっ、あらららららら、あー、そう、ほら、すげえショートカット、そういうことですよ旦那。なるほど。え、ちょ待って、脱ぐか、じゃあ。これ取られへんやろな。嫌やな、これ取られたらめちゃくちゃ嫌っすね。上脱いでいこうかな。いや、前回の反省を生かして、ここはちょっと。いやー、取られたら嫌やもん。とはまあ、適当に余ってるやつとかも入れてって。まあ、こんだけ残しときゃ。食い物もなやったらちょっと置いとこうか。ビビりすぎか？いやでもね、いいと思う。あれ、全部入れてもた。またやってもた。全部移動っていうのができんのよな。すごいっすね。フル移動。あとはまあ別になくなってもいいし。よし、これでいこうかな。でもこれ怒られません？結局電気は発電できませんでした。まあ壊したことはバレてないとは思うけどね。これ結構怒られんちゃう。大丈夫かな。さあ、さあ、ドキドキ。待っとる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 。You're still alive. 生きてる、失礼やぞ。Looks like I lost that bet. かけてたんかい。Any luck with the job Mattis gave you? I made it to the power plant. The whole place is dead. Nothing obvious. まあまあこれを言うけど。Too bad. Mattis will be disappointed. Well, back in your cage, Doug.またボディチェックや。気持ち悪い、気持ちの悪い、ほんまに。数時間後、うん、プスッ、ヘイ、ユーウェイケット、ん、起きてるよ。おっさん、元気になったかな？ Yep. I'm here. Any luck at the power plant? If by luck, you mean I managed to not get the power back up and running? 復旧させずに済んだ。Then, yeah. You could say I had some luck. You found them, didn't you? Whoever's out there messing up Mathis's plans? Not really. But I spoke to them again.Whoever they are, they really don't like Donner. Well, then we have to do whatever we can to help them. Okay, but how? Just keep doing what you're doing. We have to find a way to slow Mathis down. A little hard to do that from inside a cell. Maybe not. Quick, get back. もう、すぐやな、もう。Well, well. Look what my guys found while investigating the old parts of the prison. 何やあれ？あ、Someone is seriously fucking with me. バレた！ Someone who clearly knows more about this prison than they should. Knew exactly what to sabotage to keep us from getting into solitary. You know anything about this, pilot? I have no idea what that is. 蒸気のハンドルやもんね、あれ。
Sure, I figured as much. Whoever did this took a big risk and went through a lot of effort. For nothing. We found another way in. Oh. A big-ass key that will unlock the door to Solitary, or any other door we want. It's called dynamite. Eh? Damn it, Mathis. Haven't you done enough to my prison? Shut your mouth! I'll deal with you later. Listen, pilot. It's time to get back to work. What now? Detonators. Eh? Can't do shit with this dynamite unless we find detonators. Since we found the dynamite in one of the machine sheds, the detonators should be around somewhere. Of course, we can't find them. So, I'll probably have to go a few more rounds with my friend the warden here to find out where they are. You just sit tight, and I'll tell you when I'm done. 待て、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  ちょっと待て。You may want to plug your ears. 待て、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 待て。 うわぁ。せっかく直したのによ、これ。Now, listen, Mathis, there's no need for that. Come on, warden. Don't ruin my fun. Detonators. That dynamite is old. We kept it in storage because we didn't have a safe way to get it back to the mainland. That's a nice story. Wait, wait! But I know where you can find some. I'm listening. Old mine in the hills just above the prison. It was shut down suddenly for safety reasons after the quakes, but most of the gear was left up there. I bet there are some detonator caps up there. またそこに取りに行くんやね。You heard the man. Get going. Yeah, Doc. Okay. Time to get back out there. Wait. Mathis, just leave him alone. I'll do it. I'll be quick. You better hurry up, pilot. I think Mathis wants to let off some steam. Wait. Mathis. 行くしかね。これ第3章ですかね。け、起爆装置。待て。いつもや。なんで夜に出すのよ。What a blizzard. ちょ、ほんまに。全部身ぐるみ剥がすだけ剥がして夜に出すやろ。やめえ、ちゅうねん。しまった、寝袋は。寝袋を、あ、こセットするの忘れた。寝袋セットしたっけ。じゃあもうなんでなん、いつもいつも毎回毎回マジで。なんでここからスタートやねん。まあええか、慣れたわ。食い物とかストックできてることを願いましょう。 Looks like a new day is done. ちょっとマシやん、今回は。よし、鍵は取られてないでしょうしね、多分あれはイベントアイテムだと思うので、鍵開けたりして遊ぼう。 OK、とりあえずストックしてたやつをこっから取り出す。頼むぞ。オッケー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 。いいじゃない。いった、全部いった、全部きた。違う違う違う、こうの絶対怪しまれんぞ、こんなことしてたら。こんなことしてたら絶対怪しまれんぞ。その上でちょっといらないものを置いていこう。来てないやつを置いていく。まあ、いずれね、なんかの理由でなくしたときにね、パッと取れたら一番いいですよね。で、ハンマーとかもいらんと思うんだけどな。あ、ハンマー持ってないな。フレア2つぐらい置いていって。よし、とりあえず鍵開けてみようか。ここはちょっと待って、まだ開いてないから一応確認ね。開かないっすね。これはマジでどういう理屈なんだ。まただって外側通らないといけないですよね。毎回毎回ちょっとめんどくさいのよな、外通んの。寝袋はなくなってるわ。まあ単純に多分取り忘れただけと思うんですけど、僕が。鍵開けに行こう。狼おるかな。強引突破で、あれ？あん？ああ、来た。
コイン突破で行こうかな。多分最短距離行こうとしたらワンワン来ると思いますけど。ですよね。オッケー。早め打ちめっちゃいいよな、やっぱ。近くまで来ちゃうと怒りおるんで、やっぱ激怒モードに入るんでね、早めにもうダメよと、君来ちゃダメよということを伝えるということはすごく大事。よし、さあ開けてみましょう。さあ何がある。リボルバー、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 照明弾、弾ばっかり、弾ばっかり。リボルバーは、あーでもまあまあまあいいですね。こっちですね。まさかの49発。いやもう皆殺しにできるよ、どう考えても。絶対やった方がいいですけどね。よし、さあじゃあ本題に戻りましょう。どこ行くて鉱山行って起爆装置取ってこいでしたよね。地図を確認しましょう。ブラックロックの噂と囚人の隠し貯蔵庫と行方不明になった電力会社の作業員、まあその辺も行ければ行く。うーわこれ、うーわこれ。オッケーオッケー、よし、ちょっと待って、準備万端でいきたいのよ。よし、面白そうやね、これは面白そうだ。よし、ちょっと戻らないと。ほんまここの戻るルートマジで作りたい。なんかショートカットできひんのかな。毎回毎回、いや僕が多分悪いんだと思うんですよ。なんか絶対あると思うんですよね、これ見つけきれてない。なんでこんないちいち回ってんのっていう話で、絶対ショートカットルートあるよなこれ。毎回申し訳ない、毎回毎回狼の脅威にさらされ、なれたら人髪され、そっからのスタートやから。ただここのやつ片付けたんでかいっすね。お肉食べ食べ狼、あいつを勝たしたのはでかい。よっしゃー、一回ちょっと待ってよ。ノイズメーカー作れへんかな。布、布か、布、ちょっと布ないかな。軽くノイズメーカー作ってみたくないですか。せっかく火薬あるし布ないかな。いつも布なんか山ほどあんのに、なんで布、布ないかな。布、布ないわー、なんか布、布、布、布ないわー。か、まあ、また作業台見つけたら作れるし、いいか。よし、行こう行こう。よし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 、とかさ、ね、通り道ありそうなもんなんやけどな。まあいいや、行きましょう。ここはこれね、ちょっとね、見分けがなかなかつかないんですよ。難しいんですよ本当に。よし、ゴー。布、
あるけど作業台がここはないっすよね。こういうのもないか。よし、行こうか。ちょっとね、ポイントポイント回っていきましょうか。せっかくなんで。なので、まずは、ここ。作業員。行方不明になった作業員のところに行きましょう。近いですよね、これは。かなり。近い。めちゃくちゃ近い。この、その山の上ぐらいよね。多分。あれか。あそこなんかポテト倒れてるな。これや。ん？いや、こっちやと思ったら、あ、いや、そっちもやな。二つありますね、死体が。なんでこんなところで、これ囚人か？あれ？こいつ確認できひん。なんやこれ。うわうわ、すげえ死んでる。 This is just terrible. 単にひどい。 Can't tell if anyone made it. なんだこれは。怖っ。誰がやってんこんなん。これなんやねん。あー、まだ進めるやん。なにこれ。その作業員が何か秘密を握ってんのかな。こっちの、割となんていうの、すぐ近くですけどね、刑務所の。あれはみんな遭難したっていうことなのかな。近いな、あそこっぽいか。その鉄塔の付近かな。やっぱサブミッションやっていくと、こう全体像が、ストーリーの全体像がこう見えてくるというか、そういう感じありますね。That'll come in handy. 手斧ってで持ってたよな。二つもいらない。あれ全然場所も違う。ん？そっちかな。複雑ですな。おいな、こっちやな、こっちっすね。この上か。ん？あ、ナイフと良質な道具。ナイフは持ってますんで、まあいい。良質な道具も、まあ今はいらないっす。え、どこ？上？え、どこ？カラスもおらんから死体の位置がわからない。近いですけどね。寒い寒い。そう、やみつかんないんすよこっち。もう絶対この辺やけどね。はあ、
いや、ここなんよ。あれか、あれか、あれか、あれかな。え？いや、ここなんよ。行方不明になった電力会社の社員の行方を探していますが、来た来た来た。それではわからんな。いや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 、これちょわからんわ。なくないっすか。ここなのよ。これで飛んでる。あれは違う、あれは絶対違う。川の下ですもんね、あれは。あれなの？ Just gonna lay down for a bit.川底やぞ。行けんのかな、あそこに。いや、なんか一石あんな下じゃないと思うんすけどね。何これ、気持ち悪いな。まあでも方向的にそうなのかな。あれか。いや、絶対違うっすよねこれね。あれ、でもあれ、あれのような気もせんでもない。微妙。位置はここなんやけどな。不思議っていうか気持ち悪。あんな下、あれですよね。あれしかではないですか。いやー、どうしよう。あそこ行くためにどう行ったらいいんやろう。どう見ても地図的に、いや、ちょっと諦めきれへん。気持ち悪い。絶対違うよな。でもないっすもんね。こんだけ見てないからやっぱないよな。こんだけ見てないからやっぱここじゃないんや。つうことはですよ、下降りないといけないパターン。まあ無理する必要はないけど、なんかきっかけあれば見に行くぐらいにしようか。無理する必要はあまりないとは思いますけども、どうやって降りるのかも見当つかん、今の段階やと。そうか、見おるし。橋かかってましたね。こっちから降りてくるんかな。待って、じゃあちょっと計画変更で。この橋が見えてたんかな。行くしかないよな。こいつらはもう行くしかないっすよ、正直。まあ、食っとるうちはこっち側行って谷底に降りられないかどうか確認しながら行きましょうか。ちょっとは近づいてるね。あー、そこや。
降りれるところがあるわ。ちょ待ってください。じゃあ今降りれるところがあった。じゃあもう一回見に行ってみようか。位置関係がちょっとややこしいんですけども、行けんのか。ちょっともう一回見に行ってみますね。まあまあいいでしょう、ちょっと時間かけましょう、気になるからね。あそこに降りれるところがあったわけやから、下に降りれそうな場所がありました。もう一回確認します。繋がってましたよね。なんかこっちから見ると相当厳しいけどね。どこやったんやろ、見えてた風景が。いや、こっちから見ると完全な絶壁やね。無理っぽいね。どういう風に降りればいいんや。あそこに橋があるでしょう。あの橋行きたいね。あれはどうやってアクセスすればいいんだろう。そんなに遠くないんですよ、橋の位置ね。こっちの外側から行ってみるか。あの橋どこやねん。わかりにくい。こっから降りていく。いやー、あんまり変なとこ行きたないな。降りれますけどね。バグりそうで怖い。どうなってんのこれ。渡ってから左か。やっぱ渡るっていうか、あの狼の方行ってからやっぱ左やなー。いや、マジで行きようがないっす。全く行きようがないので。集まってきとんねー、これ。Never felt so cold in my life。 橋がきっとあると思うよ。あの見えてた橋はどこやねん。あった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 。そこに降りれたらいいのか。あ、なるほど、こっちから行くのか。逆や、思ったですよね。あー、くそ。重傷でぶん殴った。当たりましたけどね、完全に顔に。完全に顔に当たりました。顔面に。顔面ヒットさせましたけどね。くそ。OKOK。これ降りて、で、そっから下降りるのか。ややこしい。めちゃめちゃややこしいやん。え？なんか建屋がある。あれ？え？ちょっと待って、もうちょっと待って、もう全然分かってないな、僕。方向感覚が
全然分かってへんすわ。どういうことマジでこれ。行く方向合ってたってことやん。どうやって降りんねんって話やん。こっちから多分行けへんでしょこれ。あかん、もう意味わからん。もうええか、とりあえずもうじゃあ先急ごうか。コックの畑から班長の海抜地目指していって先急ぎましょう。わかりませんでした結局。複雑回帰。班長の方行こう。班長の、班長の教えを。ライフル、まあ、この辺は散々触ったところです。食べ物もまああるので特に問題はありません。痛みだけがちょっと鎮痛剤なくなってるんで鎮痛なできないですけど。なるほどね、狼地帯回避するための策なんでしょうねあれ。知ってたらあっちのルート使えばショートカットだよみたいな。なかなかわからんで。急に音鳴らすしや。なんで鳴らしたんや今。なんで音鳴らしたんや。やめやめ。体力も減ってるから一旦休憩かな。ちょっと道筋の確認をしましょうか。これ取るだけ取って帰ってきてもいいよなねえ。今やったら一晩寝るというよりも1時間だけ寝て取るだけ取って帰ってくる。もうすぐ近くですからちょっと行きましょうか。でまあ直す服とか入ってたらね直せばいいしっていうので。この方向で合ってる？合ってるな。嘘、あ、ゲージが短いわ。マジか、一目散やなマジで。やめややめややめや、なもはやめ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 。めっちゃ吠えとる、めっちゃ吠えとる。やめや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 、やめだ。んー、せえへん、戦わへん、なもはせえへん。よし、え、嘘でしょ？怖っ！嘘やろ？体当たりしてきとるやん。そんなこと今までなかったっすよ。うーわ、囲まれてるわ。チェキ出てるやん。いや、怖っ。いや、ちょっとあれ作っとこう。包帯作っとかないと。いや、言うてさすがに開けれへんっすよね。バターンってこれ開いたら。ドン引きやで、ほんまに。まあ、多分一旦しつこいっすからね、あいつら。めちゃくちゃしとるやん、ちょ。こー、マジ。ホラーやで、これ。
いや、めちゃくちゃしとるっすやん。めちゃくちゃ嫌や。寝たくねー。 This stuff will come in handy. じゃ、こんなん寝れへんねんけど。嫌すぎんねんけど。マジ。まあさすがに入ってこれへんでしょうから。これ超待って、寝て起きてまたぐるぐる言ってたらどうしたらいいのこれ。さすがにないか。収まりましたね。いや、これからもう散々狼のとこ行かなあかんからよ。ちょっと待っててよ。大人衆。大人衆待っててくださいや。行くからもう。僕行くから。はい、じゃあ次回ここから行きます。楽しみですけど、同時に怖い。まあ全力でいきましょう。